クレオパトラ7世テアフィロパトルは、紀元前69年もしくは、紀元前70年にエジプトのアレクサンドリアで生まれました。彼女の一族はマケドニア出身で、エジプトを統治していました。クレオパトラの名前は父に愛される女神という意味です。紀元前51年、父、プトレマイオス12世の死に伴い、18歳のクレオパトラは兄、プトレマイオス13世と共に、エジプトの統治者となりました。しかし、紀元前50年に、兄によって権力を奪われ、シリアへと亡命しました。紀元前48年、クレオパトラは軍を率いてエジプトに戻り、兄と対峙しました。同時にローマのリーダーであるジュリアス・シーザーと、ポンペイウスもエジプトに来ており、クレオパトラはシーザーに支援を求めました。紀元前47年、プトレマイオス13世がナイル川で溺死し、クレオパトラは別の兄プトレマイオス14世と共に共同統治者となり、シーザーとの間に息子カエサリオンを設けました。紀元前44年、クレオパトラとプトレマイオス14世はローマを訪問しましたが、その間にシーザーは暗殺されました。エジプトに戻った後、プトレマイオス14世は亡くなり、クレオパトラと息子が統治者となりました。紀元前42年から紀元前41年にかけて、クレオパトラはマルクス・アントニウスとの関係を深めました。アントニウスはクレオパトラを独立した君主として認め、エジプトに戻りました。その後、クレオパトラはアントニウスとの間に双子のアレクサンダー・ヘリオスとクレオパトラ・セレネ、さらにプトレマイオス・フィラデルフォスを設けました。紀元前37年、アントニウスはクレオパトラと再び会い、彼女から軍資金を得て、クレオパトラとの関係を再び深めました。彼らは恋人として、再び結ばれ、クレオパトラはもう一人の息子、プトレマイオス・フィラデルフォスを、紀元前36年に出産しました。紀元前34年に、アントニウスは、アレクサンドリアの寄付を行い、カエサリオンをシーザーの正当な後継者と宣言しました。これにより、オクタビアヌスとの間に宣伝戦が始まり、紀元前32年にはローマ元老院がアントニウスをすべての称号から剥奪し、クレオパトラに対して宣戦布告しました。紀元前31年9月2日、アクティウムの海戦でオクタビアヌスの軍がアントニウスとクレオパトラ軍を破りました。クレオパトラの艦隊は戦闘から逃走し、エジプトに向かいました。アントニウスも彼女に続いてエジプトに逃れましたが、後に自殺しました。クレオパトラは、紀元前30年8月10日、39歳で自らの命を絶ちました。彼女の死により、エジプトはローマ帝国の一部となりました。クレオパトラの生涯は、古代エジプトの最後のファラオとして、また、政治的な手腕、シーザーとアントニウスとの関係、そして美しさで知られています。彼女の死後、エジプトの時代は終わり、ヘレニズム時代も終焉を迎えました。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。この動画が良かったという方は、チャンネル登録と高評価、よろしくお願いいたします。